でしか武器使用ができない、正当防衛でしか武器使用ができない軍隊なんてのは世界中探しても日本だけです。この間イラクに自衛隊が派遣をされましたけれども、その時大きな問題になったことは、イラクに行って自衛隊の仲間を襲撃に対して守るときに相手が撃ってこなかったら撃てない。守るためには向こうが武器を構えたら当然こちらから撃って応戦というか仲間を守るのが軍隊です。そのぐらいの強い軍隊でなければなりません。しかしそれをやった場合には、自衛隊が日本に帰ってきたら処分され、処罰される。こんなことで自衛隊が任務を達成をしたのです。やはり皆さん、こういうことをしっかりと国民の皆さんが知ってもらって、軍隊の本当の姿、そして国を守るためには自衛隊がしっかりと憲法で位置づけをしっかりとしないといけない、このようなことをぜひ、皆さんにお伝えいただきたいと思います。そして今、沖縄、そして尖閣諸島、ここが中国に侵略されたら日本の安全保障というのは全て、瓦解してしまいます。経済もありません。日本の発展はやはり安全保障がしっかりしているからこそいろんなことができるわけで、今陸上自衛隊が沖縄、その与那国島、あるいは尖閣諸島、ここに配置をされる、これは私は本当に喜ばしいことだと思います。ぜひ皆さんの力を結集して陸上自衛隊の配備に力を貸していただきたいと思います。それによってやはり、侵略からこの日本の対馬、北方領土もそうです、竹島も脱退しないといけないと思います。そのためにはやはり軍隊がしっかりと守って、戦う姿勢がなければ外交というのは通用しません。私は常々そのようなことを考えながら皆さんに訴えをさせていただいております。今日の勉強会、私も楽しみに参加をさせていただきたいと思って、楽しみにしておりましたので、最後まで、皆さんと勉強させていただきたいと思います。本日の会が盛会に開催されますことをお祈りいたしまして、簡単ですが挨拶とさせていただきます。本日は誠におめでとうございました。